やってまいりましたよ、サードバーガーでございます。今日はね、こんな豪華なハンバーガー屋さんに来た理由があるんですよ。それは何かと申しますと、はい、こちらでございますね。株主優待券が入りましたよ。こちらユナイテッドコレクティブ社の株はなんと100株10万円程度で、半年に1回5000円分のお食事券がもらえるのです。使える店何個かありまして、その中の1つがサードバーガー。見てください、こちらのポテト、なぜか美味しく見えますよね。それはなぜか、はい、こちらなんとバジルソースがついているからです。本当はナゲット用なんですけれども、つけて食べる。これはね、ポテトのランクが数段上がりましたよ。そしてこちら見てください、ハンバーガーが跳ねているのはなんと肉ではなくレタス。ここはね、意外と健康に気を使っているハンバーガー屋さんなんですよ。このスムージーも飲んだんですけど、素材の味そのものですよ。砂糖はあんまり使ってない感じするんですね。イチゴの味、そしてこちらアーモンドそのもの、ナッツアレルギーの人が飲んだら即倒れてしまいそうな、そんな濃さでございます。どうでしょうか、食べてみたいと思います。では一口、マジですか、これね、某有名ハンバーガーチェーン、よくありがちなケチャップが濃すぎる、味が濃すぎて肉の味が伝わらないとか、そんな心配を全部消し去ってくれる素材の味そのものですよ。決して舌を刺激しないんですけれども、トマト、レタス、そしてパティ、バンズ、全てがほどほどの主張をしていますね。ええ、ぜひ皆さんザ・サードバーガー来てくださいね。ほとんどの店は東京都内にあるんですけども、西日本のあなた、一つだけなんと岡山駅前にもオープンしてますからね。ではまた